フランス外人部隊の軍服を着たアラン・シーガーアラン・シーガーはアメリカ合衆国の詩人第一次世界大戦中にフランス外人部隊の一員として従軍したソンブの戦いで戦死したシーガーはアメリカ合衆国のフォーク歌手ピート・シーガーのおじいにあたりハーバード大学では T.S. エリオットの同級生であったシーガーはジョン・カイ・ケネディ大統領のお気に入りだった アイハバランデブーイズですという詩を書いたことで、最もよく知られている。シーガーをモデルにした像は、パリの合衆国広場にある、戦没アメリカ人義勇兵の記念碑の一部となっている。1888年6月22日、ニューヨークに生まれたシーガーは、1歳の時に家族と共に、スタテン島に移り、10歳まで、そこで育った。1900年、一家は、メキシコへ移り住み、 ここで2年間を過ごすことになったが、この経験は後のシーガーの試作にも反映されている。兄、チャールズ・シーガーは有名な音楽学者であり、アメリカ合衆国のフォーク歌手、ピート・シーガーの父である。シーガーは、ハックリー・スクールなど、エリート的なプレップスクール通校を経て、1906年にハーバード大学に入学した。ハーバード大学で、シーガーは、雑誌、 ハーバード・マンスリーの編集にあたり、寄稿もしていた。1910年に大学を卒業した後、シーガーは、グリニニチ・ビレッジに2年間ほど移り住み、そこで詩を書きながら若きボヘミアンとしての生活を送った。当時のシーガーは、西29丁目319番地にあった、マドモワゼルプティパの下宿屋で開かれる夜会に、出入りしていたが、その中心となっていた天才的人物が、 芸術家、賢人として知られていたジョン・バトラー・イエーツ、すなわち、詩人ウィリアム・バトラー・イエーツの父であった。その後、パリのカルチエラタンに移り、異教での知的生活スタイルを送っていたシーガーは、第一次世界大戦を連合国側の一員として戦うべく、1914年8月24日に、フランス外人部隊へ入隊した。1916年7月4日、 ベロイアンサンテールにおける戦闘中にシーガーは戦死した。この時シーガーは機関銃で数発の銃撃を受けながら攻撃に成功した戦友たちへ歓声を送ったとされる。若き日のアラン・シーガー・シーガーの有名な詩の一つ、アイハバラン・デブ・ウィズ・デスはシーガーの死後に出版された。結果的に戦死したシーガーの詩作や個人的に書き留めていた思考において、 繰り返し出てくる主題は、若いうちに栄誉ある人生の終わりを迎えたいという、望みであった JFK 図書館によると、このシーガーの詩は、ジョン・カイ・ケネディのお気に入りの詩の一つであり、彼はしばしば妻にこの詩を読み上げることを求めたという。シーガーの詩作は、死後1年が経った1917年になるまで、出版されなかった。詩集、ポエムズは、あまり売れなかったが、 エリック・ホムバーガーは20世紀初めにはすでに時代遅れとなっていた過剰な理想主義と言葉遣いがその理由だと評している。ザ・エゴイスト氏に掲載されたポエムズの書評においてかつてハーバードで同級生だった T.S. エリオットは次のように述べた。シーガーは自分の施策に真剣でそのために信任した。作品はよくできており、 自流からはあまりに外れており、そのことがむしろ肯定的な質になっている。彼の死は誇張的、装飾的で、荘厳だが、その荘厳さは単なる文学的形式上のことに止まるものではない。自らが証しできることの何たるかをわきまえていたアラン・シーガーは、この世におけるその全人生を、火の打ちどころの内視的遺見を持って、生き抜いた。彼のすべては一貫したものであった。 パリ、合衆国広場のアメリカ人志願兵記念九1923年7月4日、フランス首相、レーモン・ポアンカレは第一次世界大戦でフランスのために戦ったアメリカ人志願兵たちに捧げられた記念碑を合衆国広場に剣道した。この記念碑はジャン・ブシェが製作した台座の上に乗ったブロンズ像で、その費用は一般からの募金によって賄われた。ブシェは、 着想を得る材料として、シーガーの写真を用いて制作に当たっており、シーガーの名は、フランス外人部隊の一員として戦死した他の23人の名とともに、台座の裏側に記されている。また、銅像の基部の両側には、1916年7月4日に戦死する直前の時期に、シーガーが残した、死、オード・イン・メモリー・オブ・ザ。 アメリカンボランティアズ・ホール・ンフォー・フランスからの二つの抜粋がそれぞれ刻まれている。この詩を作った時のシーガーの意向としては、この作品は、その年の5月30日の米国の休日、デコレーションデーに読まれるものであった。彼らは、この世での報酬を求めなかった。彼らは、後悔なく生きることを望み、兄弟たちは、明らかな栄誉を熱望して、自らの生を生き、 自らの死を死んだ。万歳、兄弟。さらば、倒れし者たちよ。君たちに対し、私たちは永遠に感謝することが二つある。フランスのために死んだという栄光。そして、我々の記憶の中にある君たちへの参加だ。J.D. Do not pass through worldly rewards.J.Wanted Nursing More Than Two Live Without.Rigret, Brothers Presid. To the owner implicit in living one's own life, and dying one's own this.Hail, brothers, goodbye to you, tsigzo al tot dead, to you, we a l e too debts of gratitude forever, the glory of having died for France, and the homage due to, to you in our memories. ありがとうございます。<noise> <noise>